皆さんこんにちは、ミルです。今日は先日行われたサンリオキャラクター大賞で堂々たる第2位になった私の推し、ポムちゃんを作っていこうと思います。おめでとうございます、ポム。ポムが推しになったのは最近なんですけど、サンリオの中でもキティちゃんとかマイメロとか、この2人もとても大好きなので、ちょっと浮気みたいな感じになっちゃってるんですけど、今日はポムおめでとうケーキならぬポムシフォンを作っていきたいと思います。初めてのことばかりですごく大変だったんですけど、とても可愛いケーキができたので、ぜひ最後まで見てください。では、レッツクッキン。今日はシフォンケーキを2種類も作っていきたいと思います。ほんとしたね、鉄のシフォンケーキ型が高すぎて5000円ぐらいしたんですよ、1個。だからなんかうまくできるかもわかんないし、この紙でいいやっていうことで富澤商店さんで買ってきました。これね、蓋付きのやつ見たことなかったので、すごくいいなと思って買ってきました。これだったらね、一つ丸々焼いてお渡しとかもできるので、おすすめです。やばい、めっちゃ楽しみ。絶対に成功する。これがシフォンケーキの材料になります。で、ここにあと卵4個分の卵白があるって感じです。で、今卵白は冷やしてあります。じゃあ作っていきます。やばい、めっちゃ楽しみにしてた今日。まずは卵黄4個分入れます。グラニュー糖 20g 入れます。今混ぜ始めがこんな感じで真オレンジなんですけど、空気を含ませて白っぽくなるまで混ぜます。作れてきた。サラダ油大さじ2入れます。乳化させるぐらいしっかりと泡立てます。結構泡立ってきました。あ、オーブンが予熱し終わりましたね。入れます。よいしょ。そしたら薄力粉 70g 入れます。うわ、で広がるように振ってあげてください。一点集中しちゃうと生地が重くて潰れちゃいます。よいしょ。こうね、しっかり混ぜちゃって大丈夫です。いつもお菓子作りって薄力粉とか入るとなんかさっくり混ぜなきゃみたいな意識になるんですけど、この時はしっかりグルテン作ってあげます。やばい、めっちゃ久しぶりで幸せ。しっかりと下から滑らかな感じになったら OK です。で、ずっと冷蔵庫で冷やしておいたメレンゲ全部入れます。で、全体がちょっとほぐれたなと思ったら高速で泡立てます。と 50g を3回に分けて入れていきます。こんな感じでかなりもったりとして角が立つ感じになったら、低速でちょっとキメを整えます。そしたらすぐにこの卵黄生地をこれの3分の1量入れます。で、はい、生地が滑らかになりました。タラリーンタラララララン大爆破です。けれども一旦放置をさせていただいて入れます。均一になればいいぐらいな感覚で入れていきましょう。よし、成功するのかなこれ。ダマがなくなればいいんだよね。ここからすくい上げていいんじゃない？でも生地感的にはゆっくり混ぜます。大忙しです。うわ、シュワシュワ言ってる。いいね、リボン状になってます。生地を均等にします。我が家に竹串というものがないので、これでこんな感じで生地が行き届いているか空洞をなくしてあげる作業をします。これで170度に予熱したオーブンで焼いていきます。またねみんな、バイバイ。じゃじゃーん、焦げたけどめっちゃ綺麗。反対にして放置します。熱い熱い熱い。放置したいと思います。やばくない？こ
こんなちゃんと膨らんでよかった。かわいい。それでうまくね、しぼまないでできてくれたらなと思います。抹茶の方も焼いていきます。次にチョコレート味を作っていきます。1回目の工程と全く一緒なんですけど、薄力粉を入れるタイミングでココアパウダーも一緒に振るってあげると一瞬でチョコレート味が完成します。抹茶パウダーだったりほうじ茶パウダーなどパウダーごとでね、いろんな種類の味ができるのですごくいいレシピだなと思いました。1回目よりもチョコレート味の方がね、少し混ぜすぎてしまったので、そこが反省点です。初心者さんはちょっと立てすぎかなっていうぐらいメレンゲは固く立ててあげるのをおすすめします。2種類焼き上がって4時間以上冷やしたものがこちらです。ほんと膨らみの差が一目瞭然で、こっちがねしっかり下よりも、ね、上に行った感じなんですけど、こっちがちょっと膨らみが甘いというか、ほら見て、こんな感じ。こっちの方がねしっかりふんわりできたかなって感じです。型に入れる前によく混ぜすぎちゃって、こっちをだから気泡が潰れちゃったのかなって思いました。真ん中に沿ってね、切り込みを入れていきます。傷つかないように線に沿わせて。いい匂いするチョコレートだ。きれいきれい。慎重に慎重に。せーの。うわ、めっちゃ綺麗なんだけど。すごい綺麗。バームクーヘン。この上に待機しててもらいましょう。ほっぱー。なんか水族館みたいで綺麗です。かわいい。こうやって海の中もさ、鮮明に見えたらいいなと思って、海にこのボール持っていきたい。いつも通りのね、私のお気に入りレシピで生クリームを作っていきます。よくね、お菓子作りする方とかはこういうケースに砂糖、すいません、今大事故が起こりました。大変失礼いたしました。さっきシフォンケーキで使ってたランラップ代用します。そしたら結構固めに立てていきます。無事モフモフにできました。じゃじゃーん、今日はチョコレートの方がこのカラースプレーで埋めていきたいと思います。夢すぎる。ゴムの方だけ不安定なので上をカットしちゃいます。1、2、1、2。まっすぐなっててほしい。わー、きれい、ドーナツ。今
今からポムのね顔をチョコペンで描いていきます。ちょこんとした目をしてるのでシュールな感じで描いていきます。熱いなんかいつもさ欲張って黒目を大きくしちゃう。さらなる高みを求めてこうやって反対からやればいいのか。あ、これうまいかも。いいね、かわいい。冷やしてきます。こればっかりはちょっと真剣にポムの人生がかかってます。めっちゃ可愛いんだけど。あ、できたできた。可愛いじゃん。よかった。ちょっと目大きい方にして。じゃーん、できちゃいました。写真もたくさん撮り終わって今こんな感じですね。もう時間が経てば経つほどもうこんなにもキャラメルがたくさん流れてきてしまうっていう汗だくポムポムの完成です。なんかいつも通り色味を出したい癖が出てしまって、ポムの頭についてるどんぐり帽子を守る役割のサメなんかをつけちゃいました汗だくなので夏仕様の夏ポムです超可愛いです。このマグカップのポムをね参考にして作ったんですけど、なかなかいいんじゃないでしょうか。色がちょっと濃いかなーって感じだけど、もうめちゃめちゃ可愛いんだけど、ほんと天才系なんだけど。では早速食べていきたいと思います。見てください、やばくない？私の肩幅と同じくらいある大きい遠近法だと思うんですけど、これもうほんと夢じゃない？これ夢だよね。カラースプレーのケーキ。まずはこのココアスポンジのね方食べていきたいと思います。お菓子作りって成功するとめっちゃ嬉しいいただきます。美味しい。めちゃめちゃ美味しい。なんかこのカラースプレーのちょっとカリカリした食感も美味しいし、このシフォンケーキのチョコの部分がめっちゃほんのりだからめちゃめちゃ美味しい。ふわしわって感じ。シフォンケーキってこんな美味しいの？やばい。ポム可愛すぎ。生命宿りすぎてるもんねこれ。今回ね作って思ったのがめちゃめちゃコスパがいいです。卵4個とサラダ油、牛乳、薄力粉、家庭で収まるぐらいの材料で作れるのにこんなに大きいんだよ。いやこれバレンタインに作ればよかった。来年やろう。バレンタインシフォンケーキは難しいって聞いてたんですけど大丈夫だった混ぜすぎちゃってもなんとかなります。シフォンケーキ私がこっちでそうだった。おピーポー。でも私ね学校で1回シフォンケーキ作ったことがあるんですけど、私担当じゃなかったの。その時メインのケーキを担当してたからシフォンケーキをやったことがないけど、先生のデモは見たことあるみたいな感じだったの。だけどめっちゃ成功したしめっちゃ楽しいしめっちゃ嬉しい。まだポム食べてないじゃん。かわいそう、ごめんねギャーンごめん。いただきますイエーイ残虐ですがポムめっちゃ美味しい。今日は最後まで見ていただき本当にありがとうございました。最後の最後でねポムがこんな感じになってしまったんですけれども、初めてのシフォンケーキ作りめちゃめちゃ大成功で楽しすぎたこれポムじゃなくてもいろんなのできるよ。キティちゃんとか家族と友達にあげたいと思います。とても一人じゃ食べきれそうにないので幸せ。コスパ最強ケーキ。今日なんか喋りすぎじゃない最後まで見ていただき本当にありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またね。おやすみなさい。この下はミニ T シャツですさすがにね食べきれないので実家にいっぱい持っていきたいと思います。頑張って運びたいと思います。行ってきます。めっちゃ美味しかったです。